れで大丈夫ですか？はい、大丈夫。5000円1枚と牧場でいいのかな？あ、そうですね。フライ牧場までお願いします。牧場何にも見えないよ。真っ白だよ、今日。あ、まあ、します多いですかね、ここは。多いよ、八丈は。あ、そうなんですね。来週も毎日雨のようですね、天気を見ると。もう梅雨だから雨になってる。で、あと、え这个别的比较少。哎，还是一样。这个500。